おはようございます。すいません、ちょっと朝から。まあ、前から話になりました。WBC 世界バンタム級の王座決定戦で、同級1位のジェイソン・モーロニー選手と、同級2位のノリト・ドゥナ選手との間で、まあ、モンスターが返上した、タイトルのうちの一つの WBC 王座を、争うというところだったんですけど、これが、どうやら行われないというね、ちょっと残念なニュースなんですけど。で、まあ、これどうやら、トップランクが、ドネアを避けたというような、っていうのも、モロニーをやっぱどうにかして、こう、ね、世界チャンピオンにさせたいっていう、ところなのかな。そこの相手に、ドネアっていうのは、ちょっとあまりにも、危険だし、やっぱりこの選択肢が、4つあるわけで。で、モロニー選手っていうと、現在 WBO でも1位というところなので、まあ、そのランキングを見ると、WBC か。WBC の1位のモロニーがドネアとやらなかった場合は、ドネアが2位で、その下に、ナマポン、スリアンの弟がつけてると。で、このスリアンの弟には、モロニーは前回勝ってるってところで、まあこの順当にこの上位2名でいくのであれば、モロニーが WBC から抜いた場合、ドネアの最上位の2位と3位のナワポンで、 WBA と IBF はもうちょっとタクマ選手が WBA で、IBF が、アストラビューとエマロードかっていう話があるんで、じゃあ WBO の1位のモロニーと、じゃあ貼ってみると、下に、アストロラビオで、その3位がエマニュエル・ロドリゲス。まあ、この2人はIBF の話があるじゃないですか。なので、その次の、4位っていうのが今、ガバリオがつけてるんですよね。なので、その順位のあのところだけで見ると、WBO の場合は、モロニーとガバリオっていうとこですね。まあ、ただそのモロニーが世界チャンピオンになるっていう上で、やっぱりあまりにもドネアは危険な相手だったのかなって、トップランクも思ったのかもしれないですね。どうせ1位につけてるんだったら、その上位のね、そのランカーで争うのであれば、危険なドネアじゃなくて、ちょっとワンランク下がるガバリオと、やった方が世界チャンピオンになれる可能性があると見たのかもしれないですね。はい、まあちょっとこれはどうなるかは分かんないですけど、誰とやるのかは。まあ、ただちょっとドネアは危険で、でモロニーを、まあ、どうにかしてこの世界チャンピオンにしたいんだなっていうふうには思ったんですけど、はい、っていうところでですね、ちょっと朝からこういったニュースであれですけど、まあ前から予定しておりました WBC のバンタム級王座決定戦で、モロニーとドネアの決定戦っていうのがちょっとこうどうやら行われないんじゃないかというところのところでした。はい、皆さんですね、ぜひコメントございましたらお寄せください。以上です。